次の方、どうぞ。失礼します。あ、どうぞ。こんにちは。こんにちは。今日は、体調の方が優れないということで。そうですね、はい。あ、どうしたんですか。いや、ちょっと最近体がだるくて。あ、体がだるくて、はい、最近なんか変なものとか食べました。最近はまあなんかあれですね、はい、タケノコとか食べたりしたんですけど。あ、ほんとっすか。口開けてもらっていいですか、はい、あー、わー、汚いですね。汚いですね。あ、すごいですね。腐っちゃうんですね。生きる価値がないですね。とりあえず温度計測ってもらっていいですか。あ、はいはい、ピーと言えまで、ね、ピー、はい、ありがとうございます。ガンです。はいはい、OK です。とりあえず、まだね、お薬出すんで、はい、とりあえず待ち合室で待ってもらって、あとね、もう余命がもうあと、もう15秒なんで気をつけて帰ってください。気をつけて帰ってください。お大事に。ありがとうございました。次の方。はい、どうぞ。失礼します。あ、息子さんですか。ちょっと最近息子さんがちょっと、おらー、はい、手術バーだぞ。お前何勝手に置いてんだ。すいません。手術台に何勝手に置いてんだっつってんだよ。ちょっと息子を助けてほしくて、本当ふざけないでください。いや、ほんあなたはずっとふざけないでください。こちらは真剣です。この子やっと落ちました。いや、救急治療で。救急治療、ほんと。あー、もう目がもう開いてる。助けてください、ほんと。うつろ状態ですね。ちょっと待ってくださいね。聞こえますか？聞こえますか？聞こえますか？お母さん。はい。大丈夫ですか？息子さんは。息子さん。ぼーっとしてるんで。すいません。ふざけないでくださいね。息子さん、怪我したんですか？そうですね。息子の意識がちょっと朦朧としてます。どこで何をしてたんですか？家でちょっと遊んでたら階段から落ちたみたいで。ああ、それまずいですね。ちょっと待ってくださいね。もう反応ないですね。反応ないですね。かっけしても反応ない。緊急手術ですね、これは。緊急手術で少々お待ちくださいね。お願いします。ちょっと大丈夫ですか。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 ちょっと左足が折れてます。折れてますね。これはやばいですね。左足が折れてます。ちょっとまずい状況です。ちょっとやばいですね。ちょっと待ってくださいね。ちょっとやばいです。ちょっとそっちは持って待って。すいません。スイートワン、スイートワン、スイートワン。やばいですね。ちょっとちょっとまずいですね。緊急手術が必要ですね。ちょっと大丈夫ですか。息子必ず助けます。必ず助けましょう。お願いします。メスメス、やばいです。やばいです。血が溜まってるんで、はい、急いだ方がいいですね。すいません。ちょっと手術します。入ります。メスメス。入りました。息子さん、はい、意識、麻酔は麻酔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 、早くしろ。麻酔早く、麻酔麻酔完了。逃げました。この子を助けることが僕の仕事なんだ。先生お願いします。 OK です。腫瘍を取り除きます。はい、ちょっと待ってくださいね。やばいですね。あー、もう汚染されてます。マジっすか。完璧に。ちょっとこんち、ちょっと待ってください、ね、ちょっと待ってください。これなんすか。なんか出てきた。おい出せ。死んでます。赤ちゃんですか。残念な報告があります。はい、この子は赤ちゃんをお腹に蓄えながら絶命しました。嘘ですよね。ですがまだこの子の命は救えないかもしれません。この子だけでも。はい、行きましょう。先生大丈夫か。大丈夫か。大丈夫か。大丈夫ですか。すいません。二郎さん、意識ありますか。飛んでますね。意識。やばい。ちょっと出しましょう。ちょっと腫瘍を出します。先生、これ全てガンです。これガンですか。全部ガンですね。やばいですね、これは。綺麗なガンです。なんで、はい、こうなる前に気づいてやらなかったんですか。いや、息子いつもと変わらず。人殺し。ふざけないでください、本当に。ちょっと待ってくださいよ。これなんだ、これなんだ。これなんだ、これなんかあるぞ。あ、出てきてました。嘘でしょ。おい、何を壊してるんですか。何をやってんだ。
これ仏壇に置いてたトランプです。何仏壇に置いてんだ仏の。ちょっと待ってくださいね。もうちょっと切り込み入れた方がいいんじゃないですか。いやもう痩せ細ってますね。痩せ細りましたね。そんな大丈夫ですか。意識あります。意識ないですね。ちょっと待てよ、これはこれちょっと残念な報告なんですけど、はい、切断です。切断、これ仕方ありません。このままだとこの子の足はウイルスが入って、今日もう足だけなんですよ原因が。はい、なんで足からウイルスが入ってそれが広がっていってるんで、足を切るしかないです。足を切ったら助かるんですか。助かりません。やりましょう。足を切ります。行きましょう。行きます。仕方ないです。先生助けてください。ほんと先生。 OK です。腫瘍を取り除きました。ありがとうございます、ほんと。これで。これですね。息子が助かりました。どうぞ息子です。これほど大きな腫瘍が、はい。溜まってました。息子。よかったですね。やった。大変です。大変です。なんで、このウイルスに感染したのかを、はい。解明しないとダメなんで、もし心が痛くなければ、こちらの病院に、彼の腫瘍を提供してくれませんか。なぜこの手術に至ったのか、はい、なぜ手術失敗したのかを研究するためにお願いします。お願いします。ほんともう二度と過ちを二度と過ちを起こさないように、これで彼が科学の一歩につながります。お願いします。ほんとごめんね太郎くん。太郎。お名前は？太郎です。太郎くん。太郎くん、いきます。太郎。太郎くん。太郎くん。太郎。太郎くん。太郎くん頑張って。頑張って。太郎くん。太郎。太郎くん。太郎くん。太郎くん。なんでこんな悲惨な姿になっちまったんだ。これは何ですか先生。これは発泡スチロールです。完璧に発泡スチロールです。どうしましょう。どうしましょう。邪魔な部分がちょっと多すぎます。多すぎますよね。メス。メス。顔取り除きますか。顔取り除いちゃいます。顔取り除きましょう。それじゃないともう太郎くんがかわいそうで仕方ない。太郎くんが太郎くんはまだ生きてます。太郎くんはこっからなんです。太郎。太郎。太郎大丈夫。太郎頑張って。大丈夫です。あーらら。太郎くん。太郎。太郎くん頑張りましょう。太郎くん。太郎頑張って。頑張りましょう太郎くん。太郎くん。一命を取り留めました。太郎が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 。太郎。塩がいっぱい出てきました。太郎くん、まだまだ元気ですね。太郎くん。じゃあ太郎くん。手術、失敗です。大失敗です。ありがとうございました。ありがとうございました。まだのご利用お待ちします。はい。お願いします。太郎。